我らにお任せを。強大な魔力の接近を感知しました。ゾンビにしてやるのである。期待に応えるまでだ。あとはお任せください。彼に任せよ。承知いたしました。まだあるし。突撃する。守りなどもいい。期待に応えるまでだ。期待に応える。参るぞ。お手伝いいたします。わらわに任せて下がっておれ。守りなどもいい。あとはお任せを。支援しろ。支援しろ。お手伝い。これはリムル様のために仕事。わらわに合わせる。守りなどもいい。お手伝い。我に任せよ。これはリムル様のために仕事は完璧にこなすとしましょう。エルゲー
実に儚い。こういう役も